この時間はタクシーそうだな。さあ、みーちゃん、まあ涼しい時間帯で良かったっちゃ良かったね。あれ、大きな着てこなかったね。うん、布をね。はい、でしょ。最低限うちより広いお家に行くからね。うん、最低限すっごい綺麗なお家だよ。よかったね。チュールを上にトッピングしてあげると、チュールは全部食べるんですけど、この下はね、食べるときは 3分の2ぐらい食べるときもあるし、はい、アンズちゃん、アンズちゃん、はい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 、ちょっと足抜いてくれる、アンズちゃん、はい、はい、はい、うん、足が乗っかってただけ。はい、あんずちゃん、いい子ね。ほら、うちよりさ、なんかほら、見晴らしがいいでしょ。ねえ、見晴らしこれ下にくっつけるでしょ、うん、これくるってやんで、はい、1個くらい、3個くらい4つやってます。はい、あんずちゃん大丈夫でしょ。ちょっとハーハーしてるね。慣れたね。あずちゃん、またしばらくはちょっとね、慣れないけど、エアコンがこうだから、うん、隠れるからこっちで扇風機でやるから大丈夫よね。大丈夫ですよ。すごいところ、すごい。ちょっといろんなポンちゃんのとかいろいろしてますけど、アンズちゃんにとってはお兄さんお姉さんがたくさんいると思うけど、おじいちゃんおばあちゃんのお兄さんお姉さんいるよ。仲良くね。ポンちゃんの、お子様、ポンちゃん、小夏ちゃんたちはあんずちゃんと同じくらいですかね。小夏ちゃんが大きい。大人が3歳ぐらいなの。え、そうですか。うん、ポンちゃんは3歳と1歳ぐらいしか違わない。ポンちゃんと小夏たち、ワンちゃんを保護した時は生後7ヶ月か。ああ、そうだよね。だから、それでもう産んでたの。産んでたの。生後もう、じゃあこの子8ヶ月ぐらい、8ヶ月ぐらいで、多分5ヶ月で妊娠して、生後5ヶ月で発情するから、妊娠して7ヶ月で産んで、で、子なすたち8ヶ月ぐらいで保護、アンコンが8ヶ月ぐらいの時に保護したから、元気でね。本当に。あ、ここに入れといて。はい、入れてください。あとこのまんずちゃんのおトイレの。あ、その、あ、こんなのはするか。これはさっき入れなさい。あと、この、スキンケアは全く食べてくれなくて、これお外の子大好き。あと、黒子も、ちょっと食べたけど、やっぱり、うちの子たち食べるから。アンズちゃん。まあ、今ちょっとそうやって話で思いついたんですけどね。まあ、これも、年齢の話をすると失礼ではありますが、どうしても、そういうことになる。ちょっと、なでなでしようね、アンズちゃん。うちっていうふうに言い残してる人たちは、その時に、例えばうちが少しは潤っていて、今の部屋はちょっと無理かもしれないですけど、だったらちょっと部屋に変えようか。うんかね、うんかね、あんじゃ。例えば、もう私が生きられない、ね。例えば今68歳、10年頑張れると思って、78歳ギリギリ、78歳で生きてると思うけど、もう猫の面倒見るのはちょっと大変。普通の波の体じゃないから背中も折ってるし、病気もいっぱい持ってるから、どうなるか。今毎月精霊会行ってるでしょ。毎月9月に入院してるでしょ。まあ普通の人よりはちょっとハンデがある体だから、やっぱりちょっと多少の、それでも癌になってもリンパに転移してても全然めげなかったんだけど、何にも怖いことなかったのね。だから
リンパ転移してるって分かった時でも、そのうちに当時その時10匹ぐらいいたんだけど、その猫たちをどうしようっていうことは一切考えなかったね。そしたらもう10年過ぎて結構ね、克服しちゃったから。でも今度からは夜年並みっていうのがあるから、だからもし10年経って78歳になって、もう無理で、で10年経ったらあんずちゃん11歳、12歳ぐらいでしょ。その時に例えば引き取ってくれるかどうかっていう問題。僕その時70ですから、まだ少しはね、70歳だったら12歳としてあと5、6年は生きるよね。そうですね、あんずちゃん。だからその5、6年の余生を見てもらえたら、まあ、逆に言うと、全く知らない場合でも高齢者の場合に、うん、10何歳の子を、うん、取って育てるっていうのはよくあるんですよね。だからちょうどその年齢というのがいいし、あとは10年経っていても、まあ、この10ヶ月を覚えてる可能性があるしね、うん、そうそうそう、だいぶシワシワになっちゃう。若い頃に会ってるから覚えてますよ。うちでこの間農家さんに言ったけど、10年前に里親出した子が一人片方こっちに一緒になって、で兄弟で10年後に帰ってきた。10年ぶりに会ってここにいて声かけて待てたら、いきなり私の手にスリスリしたの。覚えてんの。その子はすごい臆病な子だ。だからここのうちに来たのは初めてだし、10年会ってないから絶対ケージに入れても絶対こうなるじゃない。それを覚えてる、サキちゃんっていうのを覚えてるって言ったら、いきなりね、手にスルッとして、なんでか、覚えてるんだ。匂いですね、きっとね。びっくりしました、2匹とも覚えてた。どうぞ。怖かった、ごめんね。いやもうね、あの、その時までに、なんとか頑張って、経常力をつけるその時は、あの、あんずちゃんにの、の、サラの、最後の嫁道具に、はい、結納金つけます。まあでも、そういう予定にしておくというふうにして、うん、まあ、そうすると、ね、私もちょっと心強いかなっていう。これのあとまだ10年若かったらもう全然うちで面倒見るからもう大丈夫って、もう今までもみんなそうだったから、里親で行って小夏や小麦もそうだけど、もらわれなかった子もっと色柄の子色とか臆病の子とかってもういいそこにいなさいみたいな、でそういうのでずっと20、ここに越して21年なんだけど、チャコなんかも10年みんなもらわれたけど、この子だけなんかも縁がなくて、でも一番情が移っちゃって出せなかったんだけど、うん、20年生きることになかなか持ってないけど、そうですね、大体17年だから、うん、ね、まあ、もしそういうことであればちょっと心強いかなって思います。それはね、一回は約束します。その時にごっつい貧乏してたら、いろいろ相談する。ごっつい貧乏してたら、だから結納金つけてお願いしますよ。だって最後の私のきっとお願いになると思うから。うんうん、ね、8年間の差が年齢にありますので、その8年の橋渡しっていうことで、うんうんうん、プラス8年だったら20歳ですからね。そう。そうですよね。キッチンキッチンにどうかわかんないけど、まあね、この子はやっぱり一番多感の時期にドラゴンやってますからね、うんうん、あとそのなんていうの、あの最初に来た時にノラ特有の逃げ方、うん、しかも、うん、もう今ではくの市って言ってますけど、うんうん、あの素早い逃げ方を見ると、うん、やっぱり精神的にはかなり圧迫された状態だったと思うので、大きいですよね、ストレスとかがあったりする。だってお外で暮らして幸運で子を守るために母親も、うん、すごいですよね、ニコリチニ、動物ってね、ものすごく警戒ですよね、子を守るために。そういう中で生きてきてるから、やっぱりどうしても警戒心がね、うん、あれ、これ、この子知ってる？おケイちゃん、綺麗な子でしょ。まおいさん見て、はい、うん、真ん中合わせで後ろグレーなの？
覗いてるよ。マスタ、はじめまして。この子と小松は懐っこくて、宅急便がピンポンってくると玄関に行く子。この子と小松は、こんにちは。だんだん慣れてきてる、かわいい、仲良しなの。オスなんだけども、いつも小夏は一緒に寝るときはケイちゃんと一緒にべったりくっついてる。ちょっと写真の…これどうなの？うん、お子ちゃまだから気をつけてね、そこ開けっぱなし。うん、大丈夫。あ、そう、いなく…小夏ちゃんか。見てなかったらこの子たち来てなかった。君はポンちゃんの子供ね。まだ目も開いてないのに。ポンちゃんの子供はひげが生えている。こんなの？小麦ちゃん、小麦ちゃんだったな。小麦ちゃん、小麦ちゃん、よいしょ。あんちゃんがだんだん出てきたでしょ。はい、小麦、はい、小麦ちゃん、逃げた。小麦ちゃんは小夏と兄弟で、ポンちゃんの子玉です。さあ、誰がいるの？ あ、小夏かいた。あ、小麦向こう行った。あ、呼吸まだちょっと早いか。小麦そこにいる。大丈夫だよ。引っ越し作業でバタバタしていても、この二人はこうやってくっついてれば安心なんだね。